酒じゃん、いや、お酒。うなぎコーラってどう？うなぎエキスが入ってんだ。どれにする？落花生焼酎。濃厚いいね、うん、それにする？ぼっちだって私どうしようかな。ライスワインっていうので買ってみます。幸せな青い。じゃあこれ1個取る。こっちは赤だ。あ、青いね青のがいいでしょ。うん、どうするのかな。じゃあこれで。地元のスーパーおとや来ました。あ、これ買う。買う？今日はこういうの焼いて食べたい。これじゃあ、3つだけだからもう3つ買っちゃう。そうだね。これはホタテは？ホタテこれいくら？そうだね。でかいので3つか。あ、1つ。スターなんとかね、ディズニーランド。到着しました。RV パーク七里川に来ました。この前降った雪がちょっとぐちゃぐちゃです。ちょっとずつ酔いができてきました、ね。暗くなってきたのでランタンを灯しました。今ね、焚き火の準備をしています。寒いから焚き火で暖を取りたいと思います。乾杯。乾杯。いただきます。おお、いい。寒いね。寒いね。ね、怖いもんね。ここにいて。よし。今日は海鮮ものを焼いてみています。牡蠣とエビ。今日はね、とても寒いので豚汁を作りました。豚汁最高です。
なんか見た目があんま良くないね。どう？可愛いね、マシュマロちゃんみたいだね。してみて。あ、いいかな。あ、いいかも。はーい。おやすみなさーい。はーい。おやすみなさーい。おやすみなさい。おはようございます。朝です。外は寒そう。サンドできました。あ、こっちが入り口だ。これドッグラン。これがそう。おお。目がないよ。太ってるね。はーい。そうなの。ココロちゃんするんだもう。銀次並みだ。銀次猫だ。銀次猫。すごいね。お泊まりの方があれちゃんまたいた。だね。あら、なににゃんちゃんいっぱいいるんだ。
ちょっと待って日の出すごいね。マグロは先に。マグロでまずこれみんなで海鮮を焼きます。はい。川崎です。川崎。これ。ヘヘヘ